皆さんこんばんは、コージー TV。 今回は新型 ZR-V 見てきましたが、改めて価格が心配、価格戦略を解き明かすとともに、ライバルはカローラクロスか CX-5 か、それとも…というわけで、小沢浩二です。渡辺陽一郎です。はい、今回はですね、まあ早速、そうですね、結構一部ですね、もうネットでは結構見てる人いると思うんですけど、うん、もう実写の先行展示だっていうのがですね、先週ね、あの大阪でやったんですよ、うん、でたまたま僕ね、その前日ぐらいに行ってて、うわーってなんか悔しい思いをしたから、つい陽一郎さんを連れてですね、8月20日、まあ今日見てきたんですけど、でまあ細かい話はさておき、うん、車としてはやっぱり質感は高いですよね。そうですね、写真から言うと質感高いのと、分かってること、そうそう、予想分かってることははっきりしていて、シビックベースの SUV だっていうのと、うん、まあ、アメリカ版でサイズが出てるっていうのと、うん、HR-V ですね。そうですね、 HR-V ね、HR-V で、それであと、シビックハイブリッド、あ、というかシビックベースなんで、2リッターの EHEV と 1.5 リッターターボ、うん、はい、っていうとこがはっきりしていて、あと変わったので分かるのはグリルが違う。まあ、北米仕様はかなりこう、格子状の、そう、なんていうんですかね。じゃじゃん、こっちに出しますけど、あの、ちょっとね、うん、大丈夫かな、このグリルはって、ちょっと日本人には受けそうもないグリルだったので、うん、そのあたりが、ちゃんと縦格子。縦格子に、中に横も入ってるっていう、そうですね。そういうデザインですね。はい、あと、全体的なところで言うと、まあ、ここの写真で、あの、結構サイズはデカめなはずで、うん、ついカローラクロスと比べたくなるサイズなんですけど、うん、そんなに大きく見えないんですよね。そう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 、だからまあ車両のイメージもあるのかもしれませんけれども、うんうん、はい、北米仕様の方だと全長が4570と、はい、全幅が340あるんですが、はい、そうですね、ね、あの日本で見るとちょっと引き締まり感がある、はい、うん、ところもあって、うん、そうですね、そんなに大きな感じはしない。あとカローラクロスほどなんかその両側フェンダー、前後フェンダーもうちょっと割と分かりやすく、そうですね、あの SUV の典型的なデザインなので、がこちらカローラクロスで、ね、そうですね、でこちらの方はちょっと引き締まって、はい、上に向けた絞り込みとかもあったりするし、はい、ということですね、はいはい、でまあその点のその他のそのまあ質感とかについてはちょっと別で編集してやるんですけども、はい、で今回思ったのは、そもそもこの車は何ぞやとか、うん、あと、ライバルは何になるのかっていうのがちょっと見てると分かんなくなるんですよ、うん、一瞬これ僕カローラクロスってつい見ちゃったんですけど、うん、予想される価格とかあと質感とか見るとちょっと違いますよね、うん、そうですね、まあ、そのあたりをですね、渡辺陽一郎さんにちょっと解き明かしていただきつつ、うん、あと価格戦略まで持っていきたいんですけども、 そもそもライバルって何ですかね、はい、外観のイメージとかからすると、はい、おっしゃるようにカローラクロスとフォルムとか結構似てるんですよね。そうですね、うん、なんですが、うん、ボディサイズや質感を考えると、うん、CX-5 確かにあたりが一番近いのかなって、はい、CX-5 は割と大きいイメージあるんですけど、はい、全長が 4.6 メートル以下だったりするので、うんうん、割とボディの大きさは、はい、CX-5 にも近い、だからあれ、あのサイズに見えないですよね、もっと大きく見えますよね。そうですね、 CX-5 の方はね、はいはい、うん、CX-5 の方は大きく見えるし、はい、それから ZR-V の方はちょっと引き締まって小さく見えるので、はい、そうなんですよ、あの、いや、クラス違うでしょって思うんだけど、そうですよね。でも実際にサイズとかから見てみると、意外と近いと。かなり近いと。4.5 メートル台の後半というところ一緒ですもんね。そうですね。ほぼ一緒ということですよ、ね、はいはい。そこが一番、はい、その、なんていうのかな、あの、イメージを除いて客観的に見ると、うん、そうすると一番ぴったり来るかなって、うん。そうなると、まあ連動して、はい、ラブ4みたいなものが入ってきたりとか、はいはい、あともう一つは、あの、この間新型になったエクストレイル。はいはいはい。その辺もラブ4、あ、ごめんなさい、ライバル車になってくるかなというところですよね、はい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 。で、じゃあまあ早速価格の話にしていきましょうか。で、その、あるべき価格っていうのが、普通その想像するとですね、シビックをがベースなので、シビックより高くなってしまいがちで、で僕実際これすでに原稿に書いたんですけども、うん、そうするとかなり高くなってしまいますよね。かなり上がりますね。そこが一番難しくて、単純に言うとシビックハイブリッド390万なんで、ほぼ400万なんで、うん、それ超えちゃうと、うん、シビック、あの、ZR-V のハイブリッドが400万超えてしまって、うん、そうすると、カローラクロスってもう、
ハイブリッドが一番高いのでも300万です、うん、ですよね、うん、だからそうするともう100万ぐらい差がついてしまうっていう、 そうですね、それをやってはダメで、じゃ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 ん、これ、はい、はい、シビック、あ、これですね、これ言ってました、このくらいかな。で、価格をじゃあどういうふうにして考えるのかって、うん、これも、うん、本当の考えじゃないですよ、はい、我々がその想定する場合にどうするかっていうと、ね、そうすると先ほど申し上げたようなそのエクストレールとか、あるいは、はい、ライバル社、はい、CX も含めてね、はい、ライバル社、はい、および、はい、ベゼル、はい、でベゼルはかなり社内が広かったりするので、はい、まずこれが基本になるだろうと、うん、でベゼルは売れ筋グレードは DHEV、うん、ハイブリッド DHEV で、うん、はい、それでこれは 1.5 リッターをベースにしたハイブリッドで、はい、それで 2WD の Z という、はい、充実装備の仕様が、まあ、289万8200円、はい、まあ、約290万円だと、はい、とそこから考えて、うんうん、まあ最大で50万円の上乗せかなと。なるほど、うん、まあ、理想的に言えば40万円ぐらいですけど、はい、50万円の上乗せかなと。だからってことはね、売れ筋の EHV の Z が340万円以下に抑えないと。それってけどシビックが EHV がほぼ400万を考えると、これを50万下げるっていうのがかなり難しいんだけど、はい、なんだけど、だけどまずベゼルとの相対性から考えるとさ、その今のシビックがベースだとかっていう話はちょっとこっち置いといて、うん、置いといて ね、これちょっとつい引っ張られちゃいますから、そう、引っ張られちゃう。我々はほら特にさ、プラットフォームがとかさ、はい、ね、パワーユニットがとかさ、はいはい、いう風になると、はい、そのとシビックに引っ張られちゃうんだけど、だけどそもそもシビックっていう車自体がすごく割高なんだよね。そうですね、うん、1.5 リッターターボにしたって、うん、ハイブリッドにしたってすごい高いので、うん、プリウスなんかと比べればすぐ分かるんですけど、うん、なのでこのシビックの話はちょっと置いといて、はいはい、それで単純にそのベゼルから考えると、そうするとやっぱり、うん、せいぜい50万ぐらいでしょう、うん、こうあるべきですよね。確かに、ね、そうそう、今日見た場合だと今日のサイズ感とかもね、そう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 、はいはい、それでさらに言えばその先ほど申し上げた CX5 に 2.2 リッターのクリーンディーゼルターボを搭載した、こっちもちょっと一応、そうそう、こっちありますよね、はいはい、でこれの価格がやっぱり350万とか、はいはい、350万ですよね。そうそうそう、 CX5 の中心のグリーン、クリーンディーゼルですが、クリーンディーゼルですよね。しかもエルパッケージが革で、エルパッケージだからコンガーシートもついてる、はいはい、上級グレードでちょっとピックアップしましたけど、っていうこととか、うん、それからエクストレイル、これはまあ中級グレードで X というのがあるんですけど、うんうん、これも 2WD の X は約350万じゃないですか。はい、と、まあ、まあ、この辺かなと、はいはい、いうことは言えますよね。これがまあ市場の競合のバランスを考えると、そうそう、350万。でもこのくらいの、だから、小田さん前、はい、CX60 なんかの話をしてた時に、はいはい、輸入 SUV はすごい高いってね、はいはい、確かに1000万超えるじゃないですか。日本の場合だと、うん、ハッチバックルの SUV を高くしたりするかっていうと、うん、まあ、確かに他の車種に比べるとそういうのは、はいはい、ヤリスとかそういうところあるんですけど、でも基本的に日本の SUV っていうのは割安なんですよね。そうですね。だから同じようなスペックの CX60 とか、あるいはレクサスなんかでもそうだけど、はい、いや確かにそうなんですよ、ね、それとね、輸入車比べると、そうですね、輸入車の方が全然高いじゃないですか。サイズとかパワー感考えると、そうそうなんですよ、ね、日本だと700万ぐらいのが向こうだと平気で1000万超えるみたいな、うんうん、っていうところがあって、はい、それで ZR-V に関しては、はい、ホンダの場合はちょっとそういう輸入車的な価格にしがちなところがあるんで、うん、そうなっちゃうと車はいいんだけど割高だよね、はい、でさらに先ほどから話出てるように、はい、ZR-V は割とボディがコンパクトに見えたりとかするんで、はい、中見たりすれば確かに質感は高いし、はい、よくできてるんだけど、ただこれそうです、言おうと思ったんですけど、うん、これって本革ではないですよね、おそらくね、うん、プライムスムース、いわゆる多分ホンダが得意な人工比較で質感は高いけど、うん、おそらくプライムスムース系ですよ ね、これはね、はい、いただいたパンフレットだと Z のグレードになるんで、うん、はい、まあ、最上級というか、はい、先ほどの EHEVZ の、うんうん、はい、ね、ベゼルで出てきたのに相当するグレードはこれということですよね、うんうん、そう、だからあと今回この、まあ、インプレッションというかこの実際のチェックでもやるんですけど、うん、結構プレミアム感というか、うん、
スペシャルティー感を出そうとしてるので、うん、ちょっと価格高めな設定にしたいんだろうなっていうことは思うけれども、うんうん、ライバルと比べて50万円高いっていうのはちょっとありえないし、うん、しかも CX5 でやると、うん、こちら本革シートですよね、絶対。CX5 だって結構質感高いじゃないですか。いや、すごい高いですよ。ねえ。そう。CX5 だっていいし、それから今回のエクストレイルとかだって結構いいし、っていうところはあるでしょう。だから確かにカローラクルーズと比べちゃうとね、これもハイブリッドの高いグレードでも300万切るっていう恐ろしい価格、コンシャスぶりなので、これはまあさすがにちょっと引っ張れないっていうか、ここまで追いつけないとしても、うん、確かにこの辺りには持ってかないと、カローラクロスより100万円だからちょっと厳しいぞ、ね、いや厳しいっていうか、僕は正直買う気にならないっていうことをね、原稿で確かに書いたんですよ、うん、1ヶ月ぐらい前になった、うん、そしたら頑張るというふうに広報の人は言っていたんですよ。ホンダの人は、とはいえシビックより50万円安いというところをやってくれるかどうかってのはちょっと、どうかはあれだよね、はい、だから現実問題からすると、はい、シビックが前は394万200円、はい、っていう価格じゃないですか、うん、これです、実際にはせいぜい370万とか、確かにシビックより、ね、安くするみたいですよ、うん、そう、それはちょろっと言ってたし、うん、それはもう絶対そうしないと、うん、これシビックだからこの値段で通るんですからね。そうですね、うん、まあすごい少ない、そうスペシャルティーカーだし、好きな人が買ってくれるし、そうそうそう、本当そうですね、っていうことがあって、でそんな大量に売るものでもないし、はいはい、それからライバルも実際にいないじゃないですか、うん、それ確かにマツダ3とかってライバルはあるけど、うんうん、シビックはシビックでしょっていうところがあるから、はいはい、だから、シビックだから通用する価格設定なんで、うん、そうすると、あ、まあ安くするのは当たり前なんだけど、はい、実際問題からそう20万ぐらいで370ちょっととかっていう話だと、厳しいじゃないっていう話になるような気はしますけどね。うん、しますね、うん。あとね、やっぱり CX5 で言うと本当に結構ディテールすごく凝ってるし、うん、黒だけで3種類とか4種類とか使っていて、シートの質感とかね、正直ね、うん、これより高いと思いますよ。あ、確かに、ね。こちらやっぱり触るとちょっと人工比較感がやっぱりあってですね、うん、まあその分強かったりするんだろうとは思うし、うん、この辺りとか確かに凝ってるんですけど、うん、うん、どっかにこうシンプルにしたいっていう思いがあるのよね。なるほどね。最近のホンダのステップワゴンとかにしてもそうだけど、うん、そうですね、あんまりなんていうのかな、ゴテゴテさせたくないっていう意識が見え隠れするので、だフロントマスクなんかもうちょっとやりようあんじゃないのっていうふうなのは思いますよね、はいはいはい、なるほどね、うん、ちょっとのぺっとしてるじゃん。いや僕はこれで、うん、まあこれでなかなかこれ好きな人はこれは好むんじゃないかなとはちょっと思ったりはしましたけど、うん、だからむしろその、まあ、これは全然わからないですけど、例えばあのホンダアクセスとかで出してる、はい、そういう用品とかをもしかしたらつけると、はい、割とかっこよくなるタイプかもしれないですよ ね、 なるほどね、うん、それはわかんないですけどね。あとまあこれまた燃費の話ですけど、うん、どう考えてもあのカローラクロスには勝つわけがないんですよ。シビックのベースのおそらくこちらの方が、まあ、軽いであろうシビックですら、うん、すでに、カローラクロスのハイブリッドの 26. 点ほにゃららに負けてるという事実があるので、うんうんうん、そう考えると質感と走りで、凌駕するとは思うんですけども、 そうですね、それにしても価格感は確かに心配ですよね。そうなんですよ、うん、でしかもベゼルがいるので、はい、はい、これが一番ボトムで出て、ね、一番ベーシックなのが出てくれば、今までその SUV 割安なのが欲しかったホンダの、ね、人たちがこう、ファンの人たちが買ってくれるっていうのがあるけど、いかんせんベゼルがですね、価格とか内装の質感だったら高いし、そうですね、ステッチだってリアルだし、少しも CR-V よりもずっと質感高かったじゃないですか、はいはいはい、前、亡くなっちゃった CR-V よりも、っていうくらいなので、相当やっぱり価格とかで頑張らないと。はい。厳しいかな。それとあとちょっと思ったのは、ちょっとこの辺のアーチの感じとかっていうのは、うん、ベゼルの初期の1個前のベゼルをちょっと延長したようなイメージがあって、そういう意味ではなんかまだこの路線を捨ててなかったんだなみたいな感じはしますけど、ね、だからそういう意味からすると仙台型のベゼルは、うん、あの車1台で幅広くカバーしようということで開発されたので、もう CR-V は
北米向けということで、はい、であの時点だともうかなり売れ行きが下がってたから、だからでそこでベゼルはあのリアシートも広がったじゃないですか、うん、センターから、はいはい、持ちが最初ちょっと硬かったりしたけど、うん、でそういう上から下まで全部あれ一車種でカバーしようっていうことで出てきたので、はい、そういう意味ではちょっと似たところはあるかもしれないですよね。そうだからそういう意味ではホンダって結構あれ、しつこく自分のコンセプトを追いかけてんだなって改めて思ったんですけども、うん、そういう意味でも何なんでしょうね、あのだからアメリカではこれベゼルの後継じゃないですか、うん、だからうん、そうだから日本だと価格が高まるのが厳しいですよね。だからね、そうですね、うん、だところあと気になるところとしては、ホンダの国内のブランド戦略みたいな上で、はい、あの ZR-V はとても大切な車だと思うんですよ、はい、っていうのは、あの今あの国内で売られるホンダ車のうち、うん、NBOX だけで 30% 以上占めてるんですよ、はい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 、でもで軽自動車をそこに加えると、まあ、50% 以上になって、うんうん、でさらにあのフィットとフリードと、はい、それから、ベゼルを加えるともう 80% ぐらいいっちゃって、はい、それでそれ以外の例えばシビックとかステップワゴンとかっていうのは、うん、みんなこう 20% 以下に収まってしまうっていう、うん、はい、そういうあのブランドイメージがどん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 、はい、コンパクト化してるわけですよ、まあ、もう軽自動車メーカーだと思ってる人もいるレベルな感じですよね。だから我々おじさん世代からするとね、あのスポーティーだった頃の記憶が強いですけど、はいはい、うん、今の若い人とかからするともう小さい車のメーカーですよね、うん、スズキとかダイハツのような、うん、そういうブランドイメージになりつつあるので、はいはい、だから軽自動車がさらに売れるっていう状態になってるわけですよ、うん、でまあそのままほっぽっといていいよっていうんだったらまあそれはいいんですけども、うん、でも、うん、ホンダにとってもそれから我々昔から知ってるホンダのファンにとっても、はい、あまりブランドイメージでダウンサイジングするのはあんまり嬉しくはないなと、はい、っていうことを考えるとこれをしっかりこの間登場したそうステップワゴンと、はい、それからこの ZR-V、はい、それからあと趣味性の強いシビックっていうところで、はいはい、頑張っていただいてですね、はい、それでこうホンダのブランドイメージをもうちょっとこう上げていくと、ね、そうすることがあのホンダの国内販売事情 の、うん、その収支を、ね、良くすることにもつながるし、はい、それはひいてはあのさらにいい車が日本国内に投入されることにもつながるので、うん、そういう意味でも ZR-V には頑張ってほしいなと。そう、返す返すもそのホンダらしいものづくりにはなってるし、うん、新しいデザインというか、まあ、その初代の、ベゼルをちょっとね、思い起こせるディテールとか入ってるんで、うん、興味深いんだけど全ては価格設定次第ということなので、そうですね、つくづく、価格が心配、うん、っていうわけで、うん、まあ高くても350万、はい、いかに抑えてほしいかな、はい、その EHVZ、はい、に相当するグレードね、はい、わ、はい、うん、かりました。てなわけで、はい、新型 ZR-V 見てきて、質感の高さ、スタイルの良さ、うん、まあ燃費もほどほどいいのは分かりましたが、うん、つくづく価格が心配なので、ぜひ本田さん頑張ってください、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。果たして私たちの声は届くんでしょうか。だから今の